消費 TV サブチャンネル豪華プレゼント企画、サブチャンの方の登録者が1000人達成したらあるものをプレゼントしようかなと思います。はい、こちらのグローブが、はい、こちらです。あ、光ってる、やばい、ピカピカ。今チャンネル、あのサブチャンのチャンネル登録、サブチャンで、そちらのサブチャンが1000人を超えたらこちらのグローブをプレゼントという風にさせていただこうかなと思います、はい、で、こちらのグローブをね、まあ、コメントして、サブチャンの方にももちろん、コメントしてもらって、はい、その中でね、コメントしてくれた方からプレゼントさせていただこうかなと思っております。4月からまた新たに翔平 TV パワーアップしていきますので、皆さん、引き続きメインもサブもチャンネル登録、コメント、グッドボタンよろしくお願いします。お願いします。ついに翔平を超える鬼スラを投げる投手が登場。2種類のスライダーを投げる翔平図のエース、果たしてどんなスライダーを投げるのか皆さんご覧ください。はい、どうも、亮平です。そして本山です。はい、お願いします。お願いします。はい、本日はね、去年よく動画にで試合で投げてくれた翔平で投げてくれた本山さんが、あの今年初めてちょっと練習会の方に参加していただけたので、それでね、僕受けたことは実際1回からしかないんですけど、そうですね、はい、まあ、その時に度肝を抜かれた変化球をちょっと投げてもらおうと。それがまあね、翔平 TV でもおなじみのスライダーなんですよ。でディッカーズ戦の時かな、キレッキレの、ちょっと僕いけなかった時だったんですけど、そうですね、僕あの時はスライダーを結構多投して、そうそう、ブンブン空振ってました。はいはいはい、もうすごかったので本当に。で、翔平 TV、だから翔平さんとはまたちょっと違ったスライダーの軌道をするんですよ。翔平さんの場合は本当に変化量が大きいって感じになるんですけど、本山さんの場合はこういったような感覚でまたちょっと違うようなスライダーなので、まあそこを見ていって、僕も受けてて皆さん見ていただいて、でなおかつ握り方とかもちょっと教えてもらって、まああの翔平 TV のスライダーが合うのか本山さんのスライダーが合うのか、どっちも本当に鬼スラと言えるものなのでちょっとあの教えてもらおうかなと思います。はい、じゃあ、すみません、本日はお願いします。お願いします。まずちょっと握りを。はい。基本的におそらくストレート、僕こう間は開けないんですけども、はいはい、これを少しボールをなんていうか少しずらすだけです。ああ、なんだろうな、プロ野球選手のカットボールみたいな。カットボールに近いような感覚で、はいはい、で多分カットボールは僕投げたことないから分かんないですけど、はい、多分このままストレートのように投げるんでしょうけど、うん、僕はこれを思いっきり切る、はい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 、そのままこの軌道、この軌道で切る感じ、チョップするみたいな感じ。そうそう、もうスポンって切って、はいはい、で基本的には右バッターをめがけて投げます。ああ、でそのままストライクに入っていくようなイメージで僕は入った。なるほど。じゃあインコースで使うようなイメージも、右バッターに対しては特にインコースが多いですね。はいはい、インスラか、インスラは確かにそうですね、使えると投球の幅ってかなり増えますからね、はい、普通インコースのスライダーって曲がらないイメージがあるじゃないですか、はいはい、それをちゃんとスピンで切ることによって曲がり幅っていうのが出てくるので、はいはいはい、右バッターも避けてくる、でもボールはストライク、はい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 、なんでもうただ言ってしまえばインコースのただのストレートも逃げ腰になっちゃうんで、その後にも効いてくるようなボールになってくる。見せ球にも使えるし、はい、勝負球としても使えると、カウントが取れるっていうことだ。そうですね、まあ、左バッターに対してもあボールだなって見切った時にはもうストライク入ってくる。あ、左の外すら、はい、なるほどなるほど。で僕受けたことあるのがもう一個ありますよね。そうですね、で握りは一緒です、さっきと。ただ、さっきは感覚的に言うと、ただこのまま普通に切ってたんですけど、これはただ手首を立ててあげる。岸投手のカーブみたいなイメージなのかな。そうですね、イメージとして。こうを見せるぐらいまでくるっと曲げちゃう、はい。ただ、そこからカーブは多分抜くと思うんですよ、うん。抜かないで思いっきり下に切ってあげる。横に切るか、下に切るかの前に切るって言ったらいいのかな、そうですね、手首を。こう、対して、こう切って、スパッ、あげる。なるほど、なるほど。もうそれで切ってるから抜くとか曲げるとかじゃないから、鋭角な変化が生まれてくるのかなっていう、はい、そうですね、でちゃんと切ってるんで思ったよりスピードは落としてない。ただ他の球種が速いんで落ちてるようには見えます。なるほどなるほど。じゃあちょっとこの後実戦で投げてもらって、はい、ストレートとの腕の振りの違いなんかとかも最後の方に聞いていけたらなと思います。はい、それではお願いします。お願いします。では握りは先ほど、握りではそうそうですね、こんな感じで、はい、カットボールだとそのままストレートのように投げるっていうよりも、僕の普通のスライダーの方は切っていく感じ、切っていく感じ。こんな感じ。
感じかな。普通にこっちは横系のスライダーになりますね。そうですね、はい、はい、おやばい、取れなかった。普通に今いくらですか。今さっきの全然違う曲がりが取れなかった。うまいよ。あ、ダメだ、やばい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 。そうか。紐が切れる。オゲオゲオゲ。はい、お疲れ様でした。ありがとうございます。ね、あのえぐかった。本当に今まで受けた中でも、はい、うん、本当にすごい語彙力がなくなっちゃうんだけど。まあね、それこそ本当に翔平さんのスライダーは深く握らない。そうですね。こういうなんだ、ちょっと待ってください。はい、翔平さんのスライダーって確かどうやったっけ、オニスラこうで、こういう感じで結構浅く、そう、なんか結構指も間開けてるようなイメージが、なんだけど、まあどちらかというと本当に本当にストレートの握りだったので、まあ、まあ握りも違うしっていう点もあるので、どっちが合うかっていうのも、変化球ってまあ自由に取れるじゃないですか。そうですね。なんでこっちの方が合うって方ももちろんいると思うので、本山さんのね、変化球も、参考にしてみて、どちらが合うかって自分に合う変化球を、見つけてみてもらえればなと思います。はい、はい、ということで本日は本山さんにスライダーの投げ方を教えていただきました。ちょっと僕も参考にさせていただきたいと思います。はい、思います。本日はありがとうございました。ありがとうございます。はい、ということで本日の動画は以上となります。チャンネル登録、コメント、グッドボタンよろしくお願いいたします。それではありがとうございました。チャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。それではありがとうございました。翔平 TV 2022年版 T シャツ&スウェット販売、購入リンクは動画概要欄にあります。チェックよろしく。チャンネル登録1万人突破。皆さん本当にありがとうございます。2万人、3万人、4万人と頑張っていきますので、これからもよろしくお願いします。チャンネル登録は必須でお願いします。